おお。はい。青い空の下に広がる黄色い菜の花の絨毯、もう本当に綺麗ですよね。さあ、そして今日は暖かく、風も爽やかで、とってもお出かけ日和です。さあ、私が今日お邪魔しているのは新潟市北区にあります福島潟です。高さおよそ30メートルから見るこの景色、もう本当にね、雄大な山々も見えて素敵なんですよね。今私がいるのはビュー福島潟というところなんですけれども、はい、本当にその名の通り景色をね楽しむことができちゃうんです。この福島潟の奥に見える山々なんですけれども、阿賀野市と阿賀町にまたがる御頭連峰、そしてその左側に見える雪化粧をした山々はですね、新潟と福島の県境に位置する飯豊連峰です。この福島潟には御頭連峰から13本もの川が流れ込んでいるということでね、山の恵みをいっぱいに受けたこの水の大自然、ぜひ皆さん足を運んで見てみてください。さあ、そしてこの福島潟なんですが、はい、なんと菜の花が100万本も植えられているということなんですよ。この絶景を見に多くの方が足を運んでいらっしゃいました。さあ、この後の中継ではもっと近くで菜の花の魅力お伝えしていきますよ。以上、中継でした。上から見るとまさにこう絨毯ですね。あのモンシロチョウチョなんかもね、もっとそばに寄ると見えると思いますので、この辺も楽しみですね。そうですね。はい、風に揺れる花々、まるで菜の花の海のようですよね。そして深呼吸をしてみるとね、菜の花のいい香りが胸いっぱいに入ってくるんです。スタジオにも届けたい。さあ、引き続き新潟市北区の福島潟から春をお届けしていきます。はい、さあ、こちら福島潟の菜の花なんですけれども、先週満開を迎えたばかりで、今月いっぱい楽しむことができます。さあ、そして福島潟といえばやっぱりこの水辺の大自然ですよね。堀さん、この菜の花と水辺の大自然のコントラスト、いかがですか？いいですね。遠くにまだ雪の残ってる山も見えたりしてね。そうなんです。もうね、癒されまくっています。はい、福島潟といえばですね、季節によってさまざまな鳥が来るんですよ。はい、今の時期ですとヒバリ。もう今日は今もういなくなっちゃったんですけど、空高く飛ぶ様子や可愛くさえずる様子も楽しむことができます。さあ、そしてお隣にはね、キャンプ場もございまして、ご家族連れや、お友達と楽しむ方もね、いらっしゃいました。まあ、なんといってもこの時期はやっぱり菜の花畑。だけですよね。夕方になってもスマホやカメラを片手にね、楽しむ方たくさんいらっしゃいますね。もうね、このカメラに映るお顔を見ると皆さん笑顔も満開です。さあ、そしてね、こうやってベンチで楽しむこともできちゃうんですよ。ぼーっとね、この菜の花だったり遠くの山々を見ていると、日々のね、ストレスからも解放される感じがしますよね。さあ、福島潟の菜の花は今月いっぱい楽しめますよ。ぜひ皆さんもこの春を肌で感じに、足を運んでみてはいかがでしょうか。以上、中継でした。はい、高いところから見下ろしても綺麗で、はい、下に降りてこう自分の目の高さに合わせて見ても綺麗で、存分に堪能できそうですね。100万本ですから ね、なんか黄色にこっちも染まりそうですよね。本当ですね。見応えのある景色でした。はい、西条さん。